勇敢なクツキーのオーブン脱出大作戦、こちらエイプリルフールイベントのやつやっていこうと思います。実はちょっとやったんですよね。前スコア 232cm っていう感じで、これがハイスコア2番目1番、まあこれでも3回ぐらいしかやってないですね、まあ、こんな感じでちょっとやっていこうかなと。勇敢な勘の字と勇の字も意味わかんなくなってるし、このフォントもなんかね、僕のサムネみたいな意味わかんない感じになってるしっていう感じでやっていきましょう。あと音がね、めっちゃ間抜けなんですよね。僕の中学校の時のリコーダーはこんな感じだったけどね。じゃあちょっとやっていきましょうか。で、まあ、まだね、3回ぐらいしかやってないんですけど、ちょっとね、コツを、自分の中のコツというかね、攻略法というか、ちょっと掴んでしまって、こんな感じでね、バランス右左押して取っていくんですけども、後半結構ね、すごいゆらゆら揺れたりとかして、パニクるともう一発で終わってしまうので、こうね、今ね、右側だけタップしてる状態。ちょっと待った。喋りながらやるとちょっと難しいんだけど、両手を集中しようってなると、なかなかその集中ってのはね、続かないし、誤作動というか誤操作とかも起きてしまうので、だったら、ちょっとこの左に傾け、続けさせながら、右のボタンだけをタップしてバランスを取って進んでいくっていうのをメインとしてやっていけば結構ね、いけるんだよね。ちょっと真剣にね。多分これね、距離が進んでいくと多分、そんな関係ないかな。どうこれ、こんな感じでめちゃくちゃ安定してますよね。多分これ足音速いからね、多分ね、倒れる速度とかそういうのもね、多分ね、若干は変わってくると思う。あ、最新機、ちょ待って。わかります？これずーっと左で倒れてるの。ちょっとこれ。あ、しまったっていう感じです。まあ、どうなんだろう。みんな、僕よりも全然記録高いのかな。まあ、高かったら、まあお前何言ってんだって感じかもしれないけど、でもね、僕はね、このやり方が結構安定するなっていう。ちょっと逆にこうやって両方でやってみると、この真ん中をね、まあずっとね、うまくこうキープできればいいんだけど、途中どっかで絶対こうグニャって急にこう角度つくことがあるから、ここで、あ、右左ってすると、一気にバターンって、やばいじゃなくて、もうすぐバッて倒れちゃうんですよね。323cm。まあ、今回のエイプリフールって多分これだけかな。過去のやつとかはね、クッキーの絵柄が変わったりとかね、結構いろいろあったと思うんだけど、今回は結構あっさりめな感じのエイプリルフールイベントですね。面白いけどね、ユニークというか。あ、ここのイラストも若干ね、ローディングのこの画面もちょっと変わってる。格好広場行くか。昨日もちょっと格好広場でね、いろいろやってたんですけど、なんかね、結構よくわかんない動きとかするとね、みんな群れてね、よくわかんない動きしたりしてね、結構面白いんですよね。昨日はね、シュークリームちゃんでね、なんかみんなでカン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 ハンマーみたいなやつ叩いたりとかやってたね。ちょっとやるか。誰か真似してくれるかな。またこの、シュークリームの、この微妙にちょっとペースの速いハンマーでカンカンする動きが可愛いんですよね。あ、これ叩いてるじゃん。ちょっとウルフ叩くか。こんな感じでやってると、結構ね、釣られて、同じようなことやったりする人がいるんですよね。まあ、特に別に何もないんだけど、別に。純粋に、クッキーがね、可愛すぎんだよね、動きとかいろいろと。じゃあ最後に、ちょっと一回ね、本当にガチハイスコア目指して、ちょっとやるから。1000センチとか言ってる人いた気がしたんだよね。ちょっと1000センチ目指してやりたいな。
これゲームオーバーになる瞬間に声出ない人いる？これ。あ、ちょっともしかしたら僕が最初に言ったこれコツというか、これいいんじゃねってやつ、もしかしたら違うのかな？なんかいい方法ないかな？いやでもね、これが一番自分的にはね、楽なんだよね、今のところ。両方押しはね、全然続かなくて。反対バージョンいくか。前に倒れて後ろに引っ張るバージョンでいくか。なんかこっちの方がなんかちょっと、怖いんだよね。顔が地面に近くてなんか怪我しそうで、こっちの方が不安になる。心に余裕が。出なくなっちゃう。でも意外と。なんか後ろの時よりなんかバランスがいいというか。ちょっと待って、マジパニック。あ、なにこれ。あ、ステージアップ。あれ、あ、383で終わりだっけ。あら、あ、なるほどね。オッケー。あ、そういうことか。一旦ここで強制的に止められるんだ。え、なんかまだいっぱいさ、これなんかクエストミッションみたいなやつあるから。せっかくあそこまで行ったのに、また1から383。いける気がしないわ。なんか、前に倒れた方がやりやすかったというか、なんかいい感じだったから、まあ、今回も前に倒れながら後ろに引っ張る感じで。